東北をずっともっと元気に、このカローラクロスの生産を開始をしました。ラリーチャレンジのプレ大会を来年2月、県内で初めて開催する準備を進めています。今回のトヨタイムズニュースは東北からお伝えします。こちらトヨタ自動車東日本では東日本大震災の時から復興のシンボルとしてアクアの生産を始めました。その後ヤリスやレクサス LBX などの車を作ってきたんですが、今年ですね、新たにカローラクロスを作り始めたということで、今日はですね、こちらの会場に全国からカローラファンの皆さんが集まりましてイベントが行われています。7月、岩手工場で初めて行われたカローラオフラインミーティング。全国各地から抽選で選ばれたカローラファン49組78人が愛車で駆けつけ集まりました。本日はこの暑い中ですね、ここ岩手へようこそおいでいただきましてありがとうございます。ここトヨタ自動車東日本の岩手工場は今年5月からこのカローラクロスの生産を開始をしました。カローラクロスの新たなふるさとになりました。2021年、カローラシリーズ初の SUV として登場したカローラクロス。都会的で上質なデザインに加え、レジャーから街乗りまで楽しめることから高い人気を集めています。さらに8月には GR スポーツが新たに誕生しました。これまでカローラクロスの生産は豊田市の高岡工場で行っていましたが、この5月から岩手工場へと移りました。国内で走るカローラクロスは全て東北の地で生まれています。日本中、そして世界へとメイドイン東北岩手の車が届けられているのです。私たち TMEJ は震災の復興を願い、そして一翼を担いたいということで始まった企業でございます。一過性ではない継続した復興の支援をしていこうということで進めております。その前身となっているのはですね、関東自動車工業、セントラル自動車、トヨタ自動車東北の3社でなっております。前身の時代に遡ってみますと、カローラシリーズを初代からずっと作ってきた歴史があります。1966年、昭和41年に誕生したカローラ。プラス 100cc の余裕というキャッチコピーで画期的なハイコンパクトカーとしてデビューしました。日本初の技術や仕様を搭載し、昭和のマイカー時代を切り開いたカローラはその後世界へと広がり、ベストセラーカーとして150以上の国と地域で愛されています。来年で誕生から60年を迎えるカローラ。その進化は止まることはありません。最新の液体水素エンジンを搭載したカローラはスーパー耐久にも参戦し、技術開発を進めています。トヨタ自動車東日本では1967年に初代カローラバンを生産してから、クーペ、レビン、セレス、スパシオ、フィルダーなどカローラシリーズをずっと作り続けてきました。そして今、新たにカローラクロスも作ることになったのです。カローラの一端をやっぱり担えるって大きくて
この機関車種でこれから多分東北の生産を、担っていくものづくりをきっと支えていく車になりますから、特に新しいデザインまた素敵じゃないですか、洗練されて、こんな車が作れること自体が本当にありがたくて仕方がないですね。今回のカローライベントには岩手県の達増拓也知事も参加しました。トヨタが世界に誇るカローラシリーズが再び岩手県で生産されること、大変嬉しく思います。岩手の魅力総力を結集したカローラクロスというメイドイン岩手の宝が一つまた増えたなというふうに感じております。そしてこの日、達増知事から岩手県のモータースポーツについて重大発表があったのです。トヨタが主催するラリー競技ラリーチャレンジのプレ大会を来年2月、県内で初めて開催する準備を進めています。昨年4月、岩手工場での LBX お披露目式に参加されたトヨタの豊田章男会長が、岩手出身のドライバー佐々木正弘さんと一緒に LBX で岩手の道をドライブされ、岩手には走りたくなる素晴らしい景色があると高い評価をいただいたことが契機となりました。岩手でのラリーの開催が実現し、多くのドライバーやファンの皆様が岩手を訪れ、岩手をフィールドにして車ファンがさらに増えることを期待いたします。あ、ジョーさん、はい、行こう。私も田村亮さんと参戦しているラリーチャレンジ、その岩手開催を目指して来年プレ大会が行われるというんです。実はこれまでずっとラリチャレの岩手開催に向けて準備が進められていました。こちらは同じ岩手工場で6月に行われたオールトヨタグループフェスティバル。トヨタグループの販売会社が一堂に会する毎年恒例のイベントです。ラリチャレ岩手開催についてはこの日のトークショーでも話題になりました。発起人である佐々木選手から大会の構想や計画について話があったんです。岩手県ってなかなかモータースポーツかなり遠い世界なんですね。サーキットもないですし、モータースポーツっていうところにちょっとほど遠いっていうかちょっと遠いんですよ、ラリーで使えそうな道はねいっぱいあるじゃないですか、僕らの地元は。だからそれを使ってモータースポーツをしてほしいなっていうところでGR の皆さんだったり市町村だったり県の皆さんにお願いをしたら、実はこういうことになりました。一方にはい、出たんですよね。皆さん知ってますかこれ。ラリーチャレンジ誘致へ。岩手でラリーチャレンジをやるっていうのはどんな魅力意味合いっていうのがあるんですか。僕があくまで考えてるのは、岩手県って土地柄的に雪が降るじゃないですか、で今ラリーって日本でやってるラリーも雪の雪上のラリーってないんですよ、岩手県の特徴を生かして岩手県のラリーを参加したいなとかね、スノーで車を走らせたいなっていう方いっぱいいるんですよ、でその人たちを呼んで小祝農場で雪道でラリーしたら非常に面白いんじゃないかなっていうふうに思ってます。岩手の観光地として有名な小祝農場で開くラリチャレ初の雪上大会。県など自治体のほか地元企業も支援しているそうです。この岩手県はこの車の生産の場であると同時にこのラリーとかですね、そういうモータースポーツのこの場にもなりたいと思ってます。ファンイベントやっても、すごくそのモータースポーツが好きな皆さんが多くて、盛り上がりもすごいですよね。岩手県行政の中には
あまりピンときてなかったのが、やはり佐々木ドライバーの話を聞いて、あ、そうなんだと目覚めて、そこから覚醒したっていう感じですね。知事もその一人。はい覚醒したと思います。はい、そんな覚醒した中で、はい、このカローラクロスをこの東日本の工場で作るっていうことに対してはどういう、はい、非常にありがたいですね。もう人気抜群の車を生産していただくっていうこと、大変嬉しいです。そしてこの、岩手の道をこのレースにも使ってもらって、どんどん走ってほしいっていう、そういう願いにもぴったりな車なので、とっても嬉しいです。取材の後、タッソ知事は全国から来たカローラファンとも交流をし、直接感想を聞きました。みんなそのデザインがかっこいいなってことが購入のきっかけです。で、あとは運転して疲れないので、それでみんなそれぞれカローラで出かけてます。で、今回この岩手の会場で開催をしていただいたので、みんなここに来るまで震災の遺構も立ち寄って、それはありがとうございます。それを見て、でやはりその TMEJ というのが震災の復興からのものづくりを大切にされていらっしゃる工場なのは我々十分把握しているので、この温度が震災以降とか、あと事前に寄ったりこの後寄ったりもするんですけれども、それがやっぱりそのカローラクロスっていう車がここの岩手工場で生産がなければ、多分ここに来ることもなかったと思うので、そのクロスがきっかけにそのまた震災にも触れることができて、大変ありがたいところです。あれだけの破壊と犠牲から立ち上がるっていうのは本当大変で、当初復興っていうのは将来どういうふうになっていくのかっていうビジョンがなかなか見えなかった時に、トヨタも東日本っていう会社が立ち上がり、そしてアクアの生産が始まって、このすごい人気のあるものすごい売れるコンパクトカーがどんどん生産されて、なるほど、これが復興なんだなっていうふうに岩手県民みんなそういうビジョンを持つことができました。またすごい売れる車をどんどん生産してもらっているので、その経済効果っていうのは岩手全体復興を支える経済効果もあって、非常に高まりましたね。東日本大震災の翌年に誕生したトヨタ自動車東日本。そこには秋夫さんの東北への強い思いもありました。でやっぱりこういうその東北の、ね、大震災、東日本大震災って言いますけど、東日本なんですよ。そうですね。日本の半分がやられちゃったみたいなんですね。そうするとあの時ね、トヨタのやはり、その支援の仕方っていうのはね、寄付というやり方もあるかもしれませんが、私は寄付というやり方の割にはね、でかすぎると思ったんです。ですからここに自動車産業をしっかり根付かして、そこの実業でね、実業を長くやっていくことで、雇用を生み、そして利潤を生み、で税金を払うというね、我々が考えている一番の社会貢献活動、を継続することこそがね、必要だと思いました。それでそのトヨタ自動車の日本の第3の拠点として、当時愛知県九州地区、そして第3が東北みたいな形に位置づけましたね。でそれがどうなったかというと、当時自動車関係の出荷率をね、額に表せますと、愛知県が5兆円、で、九州が5000億円、そしてこの東北は500億円ですよ。今これだけ時が経ってね、東北はこの500億円が8000億円になってます。ですから雇用も増えね、雇用も増え、サプライチェーンも充実し、でそれが継続してできるには、継続的なね商品を投入していくっていうことだと思います。で最初にあそこが始まったのは、世界で唯一生産をやってるアクアというね、当時は世界一燃費のいい車、これを世界中に配る拠点を東北に持っていった。岩手工場も生産した車とともに歩んできたといいます。震災があって、そこから生まれたのが復興の星アクア
でそこからヤリスシリーズをこう作らせていただくようになってですね、今度 LBX がでそこでですね車作りをもう一回学ばせていただいたっていうかですね、こう部品を取り扱う姿勢だとか、それからその車に対する思いだとか、そういうのを LBX で学ばせていただいて、そこからのカローラクロスなので、従業員たちはですねその LBX を作った魂を持ってカローラクロスを作れてるというふうに私は感じてます。はい、来年カローラはい60周年、はいで、震災から15年ということで、節目っていうのは本当はないんですけれども、でも数字的には節目という中でどんな思いがありますか？今言われた通り、私たちにとってその節目ということではなく、まだ震災復興は道半ばですので、そういう意味ではそれをまた一個起点にしてもう一歩私たちの段階を上げていく、工場を変えていくですとか、それから魅力ある会社にしていく、そういうところが私たちのそのカローラ60周年のその節目だというふうに思ってます。はい、それこそカローラは1967年から作って、このカローラに本当に育てていただいたという思いが本当に強いです。はい、作り手たちもやっぱり自分たちの作ってる車に誇りを持つんで、私たちは若い人たちにそれをつないでいくっていうこと、そういうことを今やらないといけない。だからこそ今私たちができることを精一杯やって、東北にどんどん人を来ていただけるように、私たちはそういう会社を目指したいというふうに思っています。はい、カローラの誕生からおよそ60年が経ち、シリーズの累計販売台数は5000万台を超えています。その中でカローラクロスが持つ役割とはどんなものなんでしょうか？このカローラシリーズの中の一番ど真ん中になりつつある車ということで、我々がそれをこの東北という場所で作らせていただけるということに、すごい我々カンパニーとしても期待を持たせてもらっているという位置づけの車だと思ってます。はい、ものすごく伝統ある車で来年60周年ですけれども、一方でこういうかっこいいカローラクロスですとか、水素カローラのような未来の技術を森蔵さんが実際にステアリング握って、走行訓練を続けている、改善を続けているという車ですから、本当に昔から現在未来につながっていく車ですよね。そうですね、やっぱり、来年60周年っていうふうに、皆さん言っていただけますし、僕らも意識はしてます。ただなんか節目というよりは、60年もの長い間やっぱさまざまなお客様に愛されてきたやっぱカローラって車に対して、そのお客様とカローラという車に僕ら感謝を改めてしっかりする、節目タイミングをいただけるのかな。そこから今もっと進化をさせて、未来のカローラを待っている人たち、今まだ生まれてないかもしれない子どもたちも含めて未来のカローラを待ってくれるような、そんな車をこれからちょっとずつでも変えながら、しっかり使命として続けていくために、その60年っていうのをかみしめる、そういう節目じゃないかなって僕思ってます。はい、秋夫さんがクラウンとカローラっていうのはマークを残しましたよね。はい、そういった意味ではやっぱりカローラを好きな人、コアなファンっていうのもたくさんいらっしゃるわけですもんね。いると思います。やっぱり、その人たちの期待にも応えていく。応えていきたいですね。やっぱりいろんなボディタイプ僕ら取り揃えてますけど、カローラはセダンだみたいな風に思ってる方にも応えれるように、やっぱ開発やってるメンバーたくさんいますので、そういう思いを集約して未来につないでいくような、そんな開発も含めてやっていけたらなというふうに思います。はい。